わ、なんか超、超明るいんだけど。なんとかここまで来ましたけど、ああ、そっか。壺壊すのって有用かな？まあでも、まあでも、隠しアイテムが見えるって意味では有用なのかな？あ？何これ？え、こんなのがあるの？隠しアイテムを見つけるのには有用だろうなって思ったけど、本当にそういうことになるんだ。どこに行くんだっけ？そういえばここもまともに探索できてないよな。あ？ここってどっから行けばいいのこれ。で、これアイテムゲットだね。あー。使ってみるか。どんな感じなの。はい。え？よくわかんねえ。なんだこれ。え、ちょっと待って。でもよくわかんないな今の。ちょっと待って、その前にさ、さっきのさ、こっから下行ったところってどうやっていけばいいの？え？こっから下かな？違うっぽいな。なんか下から来るんだな、これ。下から来るってことは、こっち行って、こっち行って、あ、そういうことか。そういうことが分かった。どういうルートなのか。だから、こっち行って、で、こっち行くでしょ？あだ。ちょっと待って。で、こっちだよ。おーおお、これいいじゃん。こえ、こえ。ちょっと待って。っていうかさ、死にかけなんだけど。で、こっち行くんだよ。ってのはいいんだけどさ。なかなか大変なとこじゃね、これ。これ多分どっかから行くんだよね。怖え。
死ぬ死にかけ死にかけ、これ多分上から行くのかな。おう、そういうこと、全滅すればいいのか。ん？全滅するしたのはいいんだけど、どうやって取ればいいのこれ。あ、取れた取れた。で、これが？はい。ダメージを減らす。これ上来ると確かあそこだよな。うん、ここだね。よし。うん、なんかいろいろ手に入ってきましたね。うん、気がしてる。てち、あ、違う、ここ開けたんだわ。にゃあ、あれってか、待って、そしたらここ登れんのか。なんか登れないもんだと思ってたけど、え、ここに行くんのかい。なんかあんまり嬉しくねえ。あら、くそ。こんなにアイテム手に入るとは正直思いませんでしたけどね、僕としても。ああ、全然見てなかった。なんか白いのがいるなーぐらいしか思わなかったわ、今の。アホすぎる。あれー、ちょっとダンジョンとかも取り逃しないか見てみますか。あの剣もちょっと気になっちゃ気になるけど。どうやって取るんだろう。まあいいや。久々に来ましたね、このダンジョン。あ、そっか。そしたらそこの壺を壊せんのか。で、お金があった。って思ったけど、じゃあどう取ればいい？取り方がいまいちわかんないんだけど。無理だな。こっからこう行くの無理だしな。ちょっと待って、敵でも使うのかなーなんて思ってたりはするんですが、浮いて使い方が違う。どうすればいいのこれ。無理だよな。敵の反応を使わないと無理だよな。あれー、違う違う違う、グダグダしそうだ、これは。
いいや、ちょっとこれ諦めよう。まあでもこれでもうすぐ経験値マックスですね。オッケー。あ、そこにお金があるじゃん。いてて。痛い痛い、なんだなんだ。これはこっちかと思うかな。オッケー。出て、で、こっからこう降りてってお金ゲット。まあ大した額じゃなかったね。行ってて、まあいいや。じゃあ大体見たんで戻りましょうか。どうしよう。いや、ここから行くか。なんかカタルーシも手に入る感じしないしね。まあオーバーワールドもある程度探索したらなんか出てくるんでしょうけど。行ってて。ついにお金300きた。ちょっと待って。うわー、また戻るのめんどくせえなこれ。まあいいや、じゃあちょっと別のルートからもう一回行ってみましょうか。あれー、てかあれ空中でも効果発揮するんだな。見てて。あれ